おはようございます。花も綺麗にデザインされました。そして朝は昨日買ったブラジル、なんだっけブラジル、サントス2というやつをですね、サントス2というのを、ずっと飲んでたんですが、それよりもちょっと苦みがあるという、一歩大人になったサントス、忘れちゃった、なんとかいうコーヒーです。いいね、いいコーヒーらしい。はい、ジャン君、ジャン君もはい、どうぞ。はい、かわいいかわいい。はい、はい、いいですか。はい、ジャン君、おやおや、ジャン君はちょっと遊びたくなってる。さっきからポンちゃんも呼んでるね。ポンちゃん、ポンちゃんおいで、遊ぼっか。遊びますか。遊ぼう。本当に一撃しかしないのね、ぽんちゃん。
週間やっと楽しんでくれるようになったか。かわいいじゃねえか。ぼっちゃん、ぼっちゃん、はい、ぼっちゃん、はい、ぽんちゃん、近すぎてピント合わないよ、ぽんちゃん。ぽんちゃん、そしてジャン君、よし、仕事しなきゃ。ジャン君宛てに何か届いたぞ。ミャウミャウ、プレシャス、マグロ白身にかつお節あえだそうでございますよ。やっぱりぽんちゃん、あ、ミャウミャウってミャウミャウのことか。なんか見たことないパッケージのシールだ。会社が。わかりました。このとびきりチュールというのをいただいたのかと思ったら、じゃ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 んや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 んと猫ジャスリー、うん、欲しかったやつ。これにこれがおまけでついているそうです、うん、ちょっと開けようぜ。はい、猫じゃすりね、猫猫からだった。すごい、こんな立派なのをいただいちゃっていいのでしょうか。これでございますよ。わかる、このジョリジョリ感。ジャン君、ポンちゃん、おいで。ちょっと不思議な道具、ポンちゃん。じゃあこれで追い回してみようか。ポンちゃん、はい、ポンちゃん、はい、はい、縦にこい、
どっち向きだ。あ、逆だったかもしれない。反対に擦ったかも。はい、逃げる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 。はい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 。気持ちいいんじゃない、チポリちゃん。気持ちいいでパンちゃん。首のとことか顎のとことかするのよ。はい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 。うん、少し分かってきたかな。はい、すごいね、ポンちゃん。気持ちいいね。優しくやってあげてね、ちゃんとね。はいはいはい。ポンちゃん、ポンちゃん、ジャン君に舐めてもらってるみたいじゃない。はいはいはい。こっち側に傾斜してるのでこうだと思うんだよね。細かなヤスリ面でこの方向から逆は滑ってるだけだよね。清潔に保つために使用後水洗いし乾燥させることをおすすめです。みんな水洗いして。うん、猫ジャスリを YouTube でチェックして猫との暮らしをもっと楽しみましょう。横向きだとやっぱ、横向きでもいいのか、ブラシみたいな感じになるかもね。うん、あ、横か。どの方向からでも撫でることができます。あ、そうなの。横は横でブラシっぽくできたし、あのこの抵抗の強い方でこするとジョリジョリって感じ。逆はね、多分滑ってるからこれはどうなんだろうね。それでも撫でてるみたいになっていいんじゃない。こういう方向の方が引っかかります。逆にこの太い方が上でこうやると滑った感じになります。この横の方向はこれはブラシのように毛の中に少し食い込む感じでしょうか。いいです、ありがとう。なんだかありがとう人生になってきた。ありがとう。はい、猫ジャスリのおまけにチュールがついていて、さらにチュールのおまけのチュールトンネルが入ってました。これ入るのかな。うちのがあんまり入らないかな。こんな感じで本当は入るらしいんですけど、はい、入る子は入るチュールトンネルです。ジャン君とかポンちゃんも入ってほしいね。こんなだと面白いけどね。うん、はい、置いて、置いてみましょう。さあ、それで、今日のライブはまず7時に、少人数のところで、少年時代井上陽水3度目のオープンマイクライブです。クローズド。山手の通りは小さい頃は神様がいて今だいぶ遅くなっちゃいました、うん、ポンちゃん、ポン
ちろん。レイちゃんか。ただいま、暗いとこ入っちゃって。ちゃんくん。ちゃんくん。